魔法の言葉、理不尽なことを、悔しいことを乗り越える日がある。38歳まで島流し、49歳で逆賊として自決した西郷隆盛の言葉は心に響く。過ちを改めるにあたっては、自ら誤ったと思いついたらそれでいい。そのことをすぐに思い捨てて、直ちに一歩踏み出していくことだ。過ちを悔しく思ってその過ちを取り繕うと心配するのは、例えば茶碗を割ってそのかけらを集めて合わせようとしているのと同じであり、全く意味もないことである。苦行の家系で生まれるも、農作業をしながら文筆活動をした武者の浩二実篤はこう言う。私の選んだこの生き方こそが私を生かしてくれる道ではないか。あれこれ迷わずこの選んだ人生をしっかりと励み前進していこうではないか。今日から自由に生きよう。